第3部のジャパネモーションとは、日本を表すジャパンと感情を表すエモーションを合わせた勝毎花火独自の言葉です。今年も日本の伝統花火の美しさをじっくり楽しめる花火を始めました。まずは7号芸術玉です。勝毎花火で最も大きい8首の7号玉が高さ250メートルの上空で直径200メートルもの大輪の花を咲かせます。世界一美しいと言われている日本の花火。競技大会常連の花火師が制作した魂の作品をお届けします。7号芸術玉、日本の力、花火の力。まずはじめは瞬く光を散りばめた黄金の大輪が豪快に咲き、その先端が一斉に方向転換する宇宙空間をお楽しみください。秋田県小松煙火工業小松忠治さん、上り小花流星群光。続いて緑色に照らし出された松島の夜景が十勝上空に現れます。新潟県新潟煙火工業小泉栄一さん、上り極道松島の夜景。綺麗だわ。これ綺麗だ。続いては大変高度な技術を必要とする4重の円を描く菊型の花火です。その職人技にご期待ください。群馬県菊屋小畑花火小畑俊明さん、上り尾花三重市菊崎紫コード。続いて花火の中心に魅惑的な輝きを放ち、大輪はきらびやかな小花を咲かす大変優美な作品です。東京都細谷エンタープライズ細谷啓二作、上り小花栄光の花。次に八重の花火に見立てた日本花火の伝統である神と聖なる黄金の花といわれるマリーゴールドで大輪を描く和洋が融合した作品です。静岡県三円演歌小口正蔵さん、上り曲付き八重神マリーゴールド。次は七色に変化する幸運の花束が夜空のバージンロードを登り舞い咲きます。山梨県佐伯演歌本店佐伯義彦作、上り小花虹色のブーケ。続いて波紋といえば水面に広がる闇の模様ですが、この作品は皆さんに波紋を呼ぶかもしれません。茨城県野村花火工業野村洋一作、上り曲付き光の波紋。
芸術様となりました。皆さんに幸福と安らぎを届けますが、花言葉、聖なる青色の花をご覧ください。長野県紅青木演歌店青木焼夫作、上り太木付きマドンナブルーの花。綺麗だよ。上がりすぎんか。花火師さんの心意気が伝わりましたでしょうか。以上、日本の力、花火の力でした。